トさん、エロールさん、パーリーさん、それから誰だっけ、フレディさん、はい、あ、フレディさんありがとうね、お人形さんね、みんなお母さんとっても元気なので、みんなも大きくなったのでとっても喜んでます。どう言ったらいいのかな、何みんな待っていらっしゃらないから、みんな元気でね暮らしてくださいって言ったらいいのよ。そうそうそう、お母さんを、中心にして、みんなで仲良く、ね、大事にしてやって、そうだ、お母さんを大事にしてみんなで仲良くね、兄弟仲良く暮らしてちょうだいね、久子のお願いね、まあそのくらいやね、よかったな、行くわよ、OK。でね、私もお母さんの髪型もさ、頭が悪くないのは。そう。え、うちみんな結構頭がいいじゃないの？ね、私は頭悪いけどね、なんとか、あれだけね、いろんなこと使ってたらね、ハートの方がね、勉強させられるの。すごく。うち手紙に書いたようにね、いろんなハンデを持った人たちが、まあ、主なんだよね、まあ、半分以上ハンデを持った人、学校から主人がね、学校の先生と話して特別、それで育て上げるわけ。でだからね、そういう子たちの努力っていうものはね、見てるとね、実に感心するわ。そうね、今の生地のね、今の時代のね、日本の若い子はね、ダメなのよ、とても甘ったれで、それがね、あの子たちはね、少し肩はのくらいがいいわけ、遠いところからね、来てみんなよく頑張ってる。私、頭下がるの。感動するよ、本当に。それで勉強された。本当幸せだ。私考えない、そう思いなさい。幸せよ。いやー、やっとよ。あんな金沢。どうしたのよ、弟さんの嫁さんと喧嘩したの？いや、そうじゃないのよ、そうじゃないの、あの弟自身がね、ちょっとまあ、義理の中だけど、父親が違うんだけどね、なんていうかね、ちょっと、少しだよね、少しね、その弟ね、これが足りないって変だけどね、バカだと思うね、お父さんの、ハート終わり、それでね、島にあんたね、正直な話、姉さんだけだから言うけどね、島にね、自分お嫁さんもらったらね、嫁さん自分のここの店に、ね、入れたくてね、それでうちのとかお母さんにはごまかしてたけど、私をこうしたの。私が育てた子よ、小学校2年から。いや、知ってるよ。知ってるよ。子供のようにして育てるよ、それをね、嫁さんもらったらね、私の存在が邪魔になってで、お母さんも、結局その、要に全部面倒見てもらってんのに、弟が年がうんと違うから、いくつも違うでしょ、だから弟が至らない男だって分かってても可愛いわけ、これは理屈じゃないの、弟だから、若いからやっぱり、そうそうそう、若いからね、それで、結局母と弟とね、ぐるつったんだけどね、お母さんも生きとるから生きてるから、ほいで私苦労したのよ、すごく。いや、わかる。それでね、その点私はそういうものがなかったからね。それで私ね、もうはっきりしたかったの。っていうのはね、私は出てもよかったのよ、もうおばあちゃんも見送ったし、じゃあもう出ようかなと思ったの。だけどね、要のためには良くないの。おそらくね、あの子たちはね、なんて財産だとかね、お金とか、それに魅力があるわけ。Of course!もちろんね、それだからきっとあの人が元気のうちははいはい言うけどね、もうあの人が何ていうか病気でもなったらね、はいどうぞって病院にも放り込む子だから、私あの人のためにね、心を任務してね、もうはっきりした、それで母にもはっきり言ったの、最後に、お母さんなんて言った、私入院する前にね、お母さんにね、お母さん同じ子供でしょって、同じお腹から生まれた子供でしょって、でどうしてうちのね、まあ年がいってるから甘えるわけないけど、寂しい人よって面倒見たんじゃないの、ものずーっと面倒よ、結局お母さんは面倒見てもらうのはうちので、それで可愛いな弟ってこういう感じ、わかる、それでそれで私ね、結局最後に考えて、
あのこれは私があの出てもね、最後あの人はとっても孤独な人なのよっていうのは、お父自分の実の父親っていうのは元お坊さんなんだけどね、あの人の、ね、だけどお腹にいるうちに死んでるから顔見てないでしょ。それでその自分が唯一の実母やね、お母さんに割とね冷たくされてたよね。どうしてかしら。いやそれは分からない、人間の心の問題は分かんない。だってお母さん目くらでしょ。そうよ、顔も見えないんだよね。うん、だけどもどっちも可愛い。いやとこはね、うん、どうしてか分かる。あのね、うん、結局うちのはねこれが良すぎた、頭いい。わあ、僕もそれでね大学行って、そう、それでね結局ね、母はね太刀打ちできなかったわけ。別にいじめたわけでも何でもないの。つまりね、その自分の思うように顎でこう使えなかった。それでお母さんに話して分かってくれたの。母分かっ、うん、あのね、あって分かってくれて、少しね分かったのよ、うん、でね私は入院するときに子宮筋腫でね入院するときにもう死ぬかもしれないと思ったから、うん、お母さんにねもうありったけのね私の思いを全部話した、うん、正直に言った、正直に言った、良かった。それでね、やっぱり頼りにしてたのは私を頼りにしてたんだけど、だけどその弟が嫁さんもらったから、その嫁さんを今度は思うようにしよう思って、それでお母さんがね、だから、まあ、なんか私に対してものすごく私にもね遠慮があったわけ。っていうのはね、だいぶいじめたから嫁に来た時から。っていうのはみんなの、まあ、姉さんね絶対他で言わないでよ、あのね、みんなね店の子たちがいっぱいいるとこでね、あんたねお弁当箱も持ってこないでね、恥ずかしいもん持って持ち込まないでよって、こういうこと言ったの。っていうのは私はほらおばあちゃんと来てたから、それは母親に承諾してもらって連れてきたんだけれども、だけどこっちのお母さんにしてみればね、その息子とられたみたいでね、面白くなかった、いやね、それだから私にすごく当たった精神的ね、うん、でもカラムさんだは、まあ、もう、うん、絶対サクちゃんからなんか頭がいい、やっぱり あれはね。それでね、結局私ね思ったの、おばあちゃんの時でもね、まあ、恥ずかしい話がね、もう死んじゃった人のこと言うわけじゃないけどね、自分とこのね、あれも、なんていうの、何宗って宗教も分からなかったの、マサオ。うちのはね、ここでね、全部やってくれた、あの人、お葬式代も全部出して。いや、寒い日からね、写真を撮って。うん、それで、その時に、何宗かって、宗が違うとね、禅宗だとか、浄土宗だとか、いろいろあるからね、何宗かってうちのは聞いた。なんだった、宗宗、うち禅宗、なんじゃ、私ももう忘れちゃったけども、新聞宗かなんかや。あそこにはお寺があった。いやいや、なんていうの、お寺がある。うん、忘れるの忘れたけど、これでね、聞いたわけよ、うちのが。そしたら、そのお坊さんにファンになるから。そしたらね、何にも知らなかった。マサオ。それで、私はたま知るわけがないでしょうがね。だって、自分で出しちゃってんの。お母さん出しちゃっても、あれどしないでしょ。仏壇があるでしょ。それで、自分がその上州、いや、三世に中に。上州、いや、三世に。そうそう。それでね、それを、うちのに、あんた私恥かいちゃったのよ。でうちのがね、何も兄さん知らないっていう、いい年してほいでね、私うろ覚えなのを言うたんで、それで調べてくれて、で初めてね、ちゃんと分かったんでね、で、お得意先がちょっとね、京都総裁してお葬式なんかやるとこだったし、お母さんの人どうして人間ってみんな苦労するのかね。お母さんも苦労したし、苦労したわよ、かわいそうにね、うん、でもね、死ぬ前にお母さんが夢を見たって、神様が籠を下ろして、そうなの、いや綺麗 ね素晴らしい話ね。お稲荷さんってね、知ってる、市民にお稲荷じゃん、あそこのお稲荷さんの、なんていうの、立派なね、お狐さんがね、狐よ、顔がね、スーッと降りてきてね、ほんでそこから狐、立派な衣装着たね、狐が出てきたっていうのはね、うちのはね、しょっちゅうね、歌舞伎連れてってきた、おばあちゃんを。そしたらね、今キンキラキンでしょ、みんな、ね、歌舞伎。それでね、そういうの見てるからね、どうもね、無意識が薄れてきてるからね、このパッと見たらしいのね。で、それに、まあ、こんな汚いところへすい、来てくださいましてって挨拶してたらね、コーンって言ってね、おかもと一緒に乗っていなくなったって言い出したの。それがもう死ぬ一月ぐらいね。そういう夢を話した。And,
お母さんね、よく手紙よくしたのよ、私。知らなかった。知らない、うん、だからみんな、その、お姉さんがお餅を隠すこともみんなそれ知ってた。あんた手紙打っちゃったの、私。え？ぶん殴ったの、姉さん。あの、私も。びっくりした。お姉さんなんて話。ムカッとしてね。すごい。それで今度の自殺問題だったの。どうしてそんなにお金必要の？お姉さんは梅尾さんを騙してお金を貯めて。そうそうそう。それ知ってたの？知ってるよ。そう。話してやってるでしょ。そうそう。それでもお金がいる。全然。で、私もね、あの頃のお金で17万っていうね、あの貯金全部抱えてね、あの出してあげてるの。そうだけどね、これっぽっちも言わないで、反対に私にお金を持ち帰って、おばあちゃんが病気だって脅したのよ。お金送ってくれって。それで私がどんな病気でお金がどのくらいいるか、もうその頃まだ新婚早々でお金ものすごくなかったのよね。面白いな。それでだけど、うん、もうこれ東京におばあちゃんのお小遣い用に小さな家をね、うん、人に貸してあるから、うん、それ処分してもいいよ思ってね、うん、聞いたのよ、うん、そしたらおばあちゃん負けちゃったのよ、うん、それが不思議でしょ。もう私だって間違えてやるもんね、うん、やっぱり誰かの名前でも。いや、そう、私の名前だったから。いや、それでね、だからお母さん、いやいや、だからそれがね、運命っていうのね。手紙よくくれた、うん、お母さんよ、手紙よ。そう、うん、やっぱり寂しかった。あ、手紙もしてから写真もだから送して送って。そう、かなめさんが、うん、あの温泉かどっか連れてって窓のところで撮った写真なんかも送ってくれたりして。そうそうそう、うん、あ、でもあんたじゃなくて、お母さんが送ってよくしたの。うんうん、持ってそう、だから私は不祥だから。私はね、ちょうどね、こっち嫁に来てからね、あの今はもうね、あのお姑さん恨んでないし、あのありがたかったと思ってるけどね。もう死んでしまってしまうね、さかちゃん。あのいや、違うの、ありがたかったと思ったのね、うん、私最後にね、結局最後の、あの2、3年っていうのはね、ものすごく私、おばあちゃんだと思ってね、あの後悔したよ。いや、一生懸命精一杯だった。それでね、だからね、一番最後の2年間はね、あの結局折れて、私にね、したこしたこと甘えたものね、あの姑が、うん、厳しい姑が。必ずね、うん、心を通じよさ、努力すれば。努力した。で、初めからね、あのうちの結婚するときに、うちのはね、あわった、僕の母親はおはままなすごい人だって、うん、それ聞いたわね、いや。だから、どう、私はその時はね、真心を持って尽くせばね、必ずね、こっち向いてくれると思ったの、うん、だからね、心配ないしたの、私一生懸命やるって言った、うん、おばあちゃんも連れてくることやしね、うん、一生懸命孝行するからって、うん、やればやるほどね、これやられた、うん、例えばね、あの親、あのなんていうの、年寄りの日とか母の日ってあるでしょ、うん、そんな時にお小遣いはたいてね、うん、あのカメラ買ってあげて、カメラじゃなかった、あのラジオなんか買ってきてあげるの、ほんとね、パパッと返してうん、いらない。まあ、ひどいね。だからそれ一つも分かるでしょ、うん、それ以上のことがたくさんあるのよ。じゃあ、ね、カナメさん今幸せだ。それでね、うちならね、うん、結局ね、私に感謝してるわけ。それで私もね、うちのに今は感謝してる、うん、だからお互いに。でもね、カナメさんに行くとおかしいのよね。それで弟さんは言ったら、いやー、あれはもうあれの嫁と。